はい、皆さん、こんにちは。ファミリー国会です。今日はですね、まあ、ヤフーニュースなんですけども、こちらはあの日経ビジネス派生の、ヤフーニュースです。まあ、どういうことかというと、労働生産性についてです。ですね、まあ、この方は、デイビッド・アトキンソンさんの書かれた新所得倍増論から、こんな、その資料を出してるんですよね。ですね、労働生産性、日本は世界で、21位ですか。まあ世界ランク21位らしいんですよね。労働生産性に限って言うと、でまあ労働生産性が低いよと、ああいう話で、でこの書いてる人たちは、書いてる人は、この記事を書いてる人は、いや、ちょっと待ってよと。でもそれって、まあ必ずしも、まあ結局、まあイタリアやスペインよりも低いけども、労働性低いとそんな悪いのかいっていうような、まあ感じの論調なんですよね。で、まあどうしてこういうことを言うかというと、ですね、この労働生産性、国別のですね、特に国別の労働生産性っていうのは、実はある一定の式があるんですよね。どういう式かというと、まあ GDP を、就労人口で割る。だから働いてる人のその人数で割るんですよ。だから働いてる人一人当たりの、GDP ってことになります。でそれがまあ低いということなんですよね。ほう、なるほど。そうなると、じゃあこれ労働人口を上げるにはどうしたらいいかというと、まあ2つ考えられますよね。一つは GDP、GDP を多くする。多くすれば、その労働人口が一定でも GDP 多くすれば生産性上がりますよね。労働生産性アップしますね。数値アップします、あともう一つは、こっちですね。労働人口の方、これが、減れば、まあ、アップしますよね。アップしますよね。どんどん。まあ、この国別の労働生産性っていうのは、まあ、単純に言うとこういうことです。その国の勤勉性とかそういうふうなことではないです。単純には、まあそういうふうなものを全部ひっくめれば生産性向上というふうな言葉になるとは思います。資本生産性とか、まあそういったいろんなものをまあ組み合わせれば、まあ生産性向上という言葉にはなると思います。ただこの労働生産性については、まあそういう意識があるんだよということです。なんでね、やっぱり労働生産性云々言う人いるんですよ。低いだの高いだの。もう高くするんだったらもう GDP アップしろと。GDP は経済成長しろいと。もうその一言に過ぎます。で、一方、この労働、この労働人口ですけども、日本はどんどん減ってます。減ってます。だから、ほっとけば、そのままほっとけば、GDP が上がんなくても、生産性はアップするはずです。まあ、だんだん減っていくんで、その分、何かで補わなければいけない。何かで補わなければいけない。で、この何かで補うっていうところが、いわゆる AI。人工知能、あるいは IT、そういったものをまあ駆使して補う。これが成功法です。これが成功法。で、やっちゃいけないのは、それじゃなくて、移民で補おうとすることです。これが非常にやばいです。良くない、これは。なんでね、まあ、政府は先、まあ、だって、まあ、移民法、私はあえて移民法と言いますけど、移民法を制定しました。私はあれには強く反対します。移民を入れると、今言ったように AI 化、あるいは IT 化の進歩が阻害される可能性があります。だから科学的な進歩が阻害される可能性があります。ということと同時に、まあまあ、月並みですけども、例えば、日本の文化と全く違う文化、習慣を持った外国人が日本に入ってくる。そうなると、やっぱり圧力が生みますよ。日本の社会との間に圧力が生じます。そうなると、犯罪を助長する可能性が高くなるということです。まあ、これもあります。ただ、やっぱり、今言ったようなその IT 化、AI 化、IT 化による、そういった成功法、正常な生産性を、向上を阻害してしまうと。いうところがやっぱり一番大きなところではないですかね。この移民法の批判としては。ということでね、まあ、労働生産性、まあ、上げるんであれば、まあ、GDP アップさせる。まあ、GDP アップさせるって言うんだったら、まあ、消費税減税、財政出動、まあ、するという、まあ、プロセスが必要です。で、労働人口を減らすんであれば、まあ、自然に減るんでね、AI、そして IT で、IT 化によって、乗り切らなければいけないと思います。
ということを、まあ、結局この記事では、まあ、言いたかったんだなと私は、まあ、勝手に解釈します。ということで今日はこれで終わりにしたいと思います。アディオス。アスタマンギャン。